えるな。愛に満ちた世界を見つけることができるでしょう。どうぞこの魔法の旅にご参加ください。イマジネーションの世界へと誘うレジェンド・オブ・ミシカ。そう、魔法は今まさに始まろうとしているのです。始まんぞ。